兄貴借金男はいたかはいあれ、見てくださいあいつが平塚って男ですあいつか知ってんすか、兄貴まあいいいいぞああああ、平塚さんよ優雅な休憩時間だな 借りた金を1円も返さずに吸うタバコはうめああなんだその目はヤクザなめてんのか他の組には通じたかもしらねえが、債近が荒川組に回った以上、覚悟すんだな痛い目にあいたくなければ、財布を置いて。な、なめんじゃねえぞ、こら返せねえもんは返せねえ。 そんだけだ相変わらずでっけえなグレートヒレツ誰だてめえガキの頃よくあんたにプロレスごっこしてもらったよあんたガキ相手に本気のパワーボム決めるからこういうのなんのってお前ソープの一番かああこいつと一緒にいるってことは <laughs> ヤクザになるとはお似合いの結末だなそっちこそ自衛隊行って夢破れて出戻りか世間は厳しいねてめえには関係ねそうも言ってられねえのよヤクザにとっちゃ上の命令が絶対なんでねどんなて使ってでも財布取ってこいって言われてるんだわつうわけで財布ちょうだい 返す金はネつっただろ頼むてグレートさんよ財布渡してくれるだけでいいんだってあんたを相手に手荒なマネはしたくねえんだよわかるだろう大人になってまでパワーボムで俺に流されたくねえってかちげえよカムロ町界隈の中学生最強だったあんたが タップして降参する姿なんか見たくねえってことだよ。<laughs> ソープの一番ごときが舐めたくて聞きやがって。そんなにこれが欲しけりゃ、力づくで奪ってみやがれ。よっしゃあッ,ッチで行こうぜ。兄貴お前はレフリーだ。手出すんじゃねえ。え、ごちゃごちゃ言ってんじゃね。えぞこらー。

よっしゃ <laughs> <け>っ <laughs> やっぱりあんた強いな、ね、だが勝ったな俺だ約束通り 財布はもらってくぜ頼むそれだけは勘弁してくれお願いだなんだよちゃんと金持ってんじゃねえかよ<何>お前花から踏み倒すつもりだったんだろうええ、何やってんすかありけ 何ってなんか余計なもん入ってたからよ余計なもんってこれ金グレートさんよ約束通り財布はいただいてくぜえっあ,ああはいよしいくぞみてちょっとマリキ どういういつもりっすかなんで金回収しないんすか平塚は踏み倒したりしねえよ。いつか必ず返す。なんでそんなこと言い切れるんすか大晦日にまで特貫工事の現場に出てるやつが目的もなく働くわけねえだろう。あいつの吸ってたタバコはよく見りゃしけもくそこらに落ちてたやつ拾って吸ってたんだろう。とはいえ財布にちゃんと金入ってましたよ。 明日は正月だからな母ちゃんに少しでもいいもん食わせてやりたいと思って銀行からおろしといたんだろうなだからって返済を延滞していいとはならないっすよ昭和通りを通ったとこに古い駄菓子屋があるの知ってるかえ、ね、ええ確か少し前に閉店した店ですよねそれが何すかあの店が平塚の実家おふくろさんの店なんだよ そうなんすか1年くらい前にお袋さん体壊して結局店閉めたんだこの前見舞いに行ったらすごく痩せててよでも嬉しそうにしてたぜ息子が看病のためにカムロ町に帰ってきてくれたってねじゃあ平塚が借りた金ってのはおふくろさんの入院費と手術費だ でも、このまま帰ったら俺たち沢城の頭に殺されちゃいますよ。ね問題ねえって。頭からは財布取ってこいって言われてんだ。財布なら、売れ。ね、はあ、そんな意味で言ったわけないでしょ。頭からだ。ま、マジすかはい、もしもし、一番です。 せいぞ、オールは二階内に出ろって言ってんだろ。すみません、カシラ。お前、ひょっとしてまだ、ひまわりしてるのか。はい。ちょうど今日のおしのぎがすべて終わりまして、今から事務所に帰ろうかと。バカ野郎、もう若の付き添いに行く時間だろうが。あっ、すみません。今すぐダッシュで向かいます。さっさと行け。若がお待ちだ。何やらせてもおせえな、てめえは。はい、すみません。 分かってると思うが変な場所に出入りすんじゃねえぞわかりもしものことがありゃお前の命がいくつあってもけじめはつけれねえんだからなはいもちろん若の付き添いですかやべえすっかり忘れてたぜミツこれ持って先に事務所戻っててくれちょっとこんなの俺から頭に渡せるわけないっすよ付き添い終わったら連絡くださいよ 俺適当に時間潰してますから 荒川雅人さんは本日はまだお見えになっておりませんがそうっすかすいませんでしたわが、白木が立て込んでて場所をわきまえろ。 どんな日か忘れてたのかままさか夢野さんの誕生日ですよね手ぶらじゃないだろうな一応買ってきたんですね時間もなくて大したプレゼントではまあいい それよりイチ親父に喋ってないだろうなももちろんですよ何か聞かれたらデパートに買い物に行ったと話しとけはいあのじじいつまでも俺をガキ扱いしやがる心配なんですよ若のことが大切だから 知ったような口を聞くな。す、すいません すぐ着きますね。いや、まだ行くなそこに入るえあ エフエフェドリンだ一種のドーピング薬だ交感神経に興奮を与えることで弱った体でも健康体と同じように動かすことができる効果は短時間だが即効性があるちょっと何でそんなもん持ってんすか今日は俺の女の誕生日だ そんな体で恥かかせらんねえだろういやでもそれやばい薬なんじゃ日本じゃ認可が下りてねえってだけの話だここに打てえ俺無理っすよやめましょうよワーカー。こんなの危険ですって育児のねえやつだな あっ <laughs> <laughs> いらっしゃいませ 体良くなったのびっくりしちゃったよおい夢野のさんはは,はいなるべく早くお呼びをなるべくだすぐだろ先ほど別のお席に着いたばかりでしてそれに今日はお誕生日で大変に混雑してちょちょっと かそこを話しつけてきます大丈夫っす紳士的にやりますからおう <noise>、oh. Mm. Huh? ごめんねこんなに混んじゃって謝る必要なんてないさ逆に客がスカスカだったら僕が気を使ってしまうだろ<タッ>なんだ君はな、あまあなんつうかそのそちらの女性をお迎えにちょっといっちゃん お店が決めた順番を守るべきではまあ、固いこと言わないでくださいよ。今回はひとまずこっちが先ってことで。割りに。何しやがるお前こそ、どういうロジックで話してるんだはあ だと話になろう何だとこれわかるように話せって何が紳士的だ揉めてんじゃねえか、バカ野郎すんませんお騒がせしましたでも、こいつも悪気はないんでね悪気は…ないああ店が決めた順番ってのは建前だ 水商売で客を全員同じに扱えってのは結局無理がある使う金が桁違いの客もいるだろ資本主義の建前と本音ってやつはほうそれにこいつは俺の女でねなるほどねご理解どうもじゃあ お騒がせしたお詫びにお酒でもいかがですメニューから遠慮なくお好きな酒を選んでもらってお酒なら結構ですおひょっとして下戸とかじゃあ酒も飲まずに女を口説くんならこれがいるでしょう 結構です受け取るわけにはいきませんそれじゃあ俺の気が収まらないですよじゃあ代わりに結構です立場上贈り物は相手と中身と理由を選ばないといけないので何が立場上だ偉そうにてめえ同居 <laughs> あるなあんたは どこのもんだ <laughs> 仕方ないはっきりさせないとこの会は終わりがなさそうだ <music> 名刺も交換する相手は選ばないと。 こんなとこで飲んでていいのか。別に法を犯してはいません。さあ、この女性を連れて、お席にどうぞ。乾杯。夢野さん、おめでとうございます。こんな高いお酒飲めて、夢野さん、私たち超ラッキーでーす。 おいおいうあい手が違がうんじゃねえかそうよまったくこの子たちったらごめんなさいマサトさんありがとう <laughs> まあいいってこの店で一番高いボトルだからなこいつらもめったに飲めないだろうしテンション上がるのも仕方ねえよわかさっきはすんません鳥のくせに強がりやがって。 ああいうやつに限って見てねえとこで金をせびるんだあの野郎よく来るのかいや初めてねえ夢乃さんプレゼント何だったんですか何言ってんの私はこうやって来てくださっただけで十分よ本当に相変わらずラブラブですね羨ましいな 私もマサトさんみたいな彼氏欲しいおいイチお前のから見せろよなはいでも俺こういうの慣れてねえっていうかその早くしろすいません気持ちだけですけど それだから俺プレゼントなんてどうすればいいのか分かんなくてし,しかもお分かるもんなじゃな,なくて分かる彼女さんに渡すなんてなおさらもうわけわかんないっつーかでも店で一番高いやつ買ったんですそ,それはマジですから <laughs> なんだよ <laughs> だってそれ 私のお母ちゃんが持ってんのと同じやつコ<え>こらもう <laughs> 一番が一番高いもの買ってもセンスはジジイってか <laughs> 一番どころかビリッケスだこいつはいや <laughs> あー、マーサトさんうまいこと言う <laughs> ま そんなことだろうと思ったよ <laughs> ほらよ がわかるんだなあ、いいからすんのマンション一個くらいだと言っても庶民が買うマンションの値段じゃねえけどなあ、ありがとうでも私こんなのもらってどうしたら <laughs> いいんだってじゃあ次は一緒に住むマンションも買わねえとな 夢のさん、フロントまでお願いしますおい今そういう場面じゃねえチ、また繰り返す気かいい女の誕生日だもんな仕方ねえさ行かせてやれ すぐ戻るから気にすんなゆっくり行ってこい優しいじゃあ飲み直すかお前らのくだらねえ話の相手でもしてやるよ話し相手じゃなくて愛人にしてよ夢のに聞いてみなよもう <laughs> お仕置きされちゃいますよ でも私も立候補しよっかな飲みすぎかでも今日は飲みがかりだしなちょっと待ってねえ堀之内さん帰るよ あのチンピラと同じ空気を吸いたくないんでね誰だあいつはあ,あああマサトさんのことねあれはヤクザの息子そうかでもお前のためにたっぷり使ってくれてんだろ大事にしなよ冗談じゃないわよ飲み方もお金の使い方もむちゃくちゃだし さっっきだってとんでもないものをプレゼントしてきて今度はマンション買うだとかもう怖くて怖いそんなものもらった次の日に全部売ってしまえばいいだってそんなことしたら何されるか何が怖い脅迫か暴行かそんなことになれば俺が即逮捕即懲役にしてやるフフフそうよね じゃゃあ、明日売っちゃおっちおと。一緒に行こうよしかしああいう金で何でも手に入ると思っているバカもまだいるんだなそうなのよねでもそんなゲスな人間と堀之内さんは大違いじゃせいぜい巻き上げてやれ <laughs> わ分かったじゃあ後で。 そこにあの若おう用達は済んだのか <coughs> 俺は帰るからそれで払っとけ 服時にでも使え。